はい、こんにちは。こんにちは。どちらから来られたの？愛知県から来ました。愛知県行きましたよ。あ、本当ですか？奈々ちゃん人形。いつ来られたの？そう。31日に。あ、31日。あ、その時は天気良かったんだけどね。そう。来た日は天気良かったですね。でも夕方に着いたので。あ、そうだよ。からずっと台風で。今日台風6号。接近中。真っ最中です。どうですか、石垣島？楽しいです。楽しいですか？お帰りいつなの？4日です。あ、4日。ああ、飛行機ちょっと微妙だね。石垣島初めて？2回目です。あ、2回目来たんだ。あ、前回いつ頃？5年前。あ、5年前。はい。その時はお天気は良かったです。めっちゃ良かった。でも台風の石垣島もいいよ。じゃあ石垣島楽しんでね。ありがとう。ミファイユー。ありがとう。台風だけど営業中だ。営業します。ああ、そうね。はい。ああ、風にも負けず。あ、明日も営業？明日も営業します。やってるの？はい。あらま。今日はね。だけど、いつもお客さんいっぱいだけど、今日はやっぱりあちこち閉まってる。はい。今日は何店舗ぐらい開いてるかな？今日は4店舗やってます。あ、4店舗。はい。すごい。頑張ってよ、じゃあ。じゃあ、明日ね、お客さん来てくれるといいね。ありがとう。頑張って。